皆様こんにちは。今日は、当セッションにお越しいただきありがとうございます。では、まず、弊社の紹介をいたします。株式会社イエスウィーキャン、東京都港区南青山にございます。設立は1996年2月、有限会社イエスウィーキャンとして設立いたしました。今年で24年、一貫して、ファイルメーカープラットフォームビジネスに、関わってまいりました。ファイルメーカービジネスアライアンスとして、クラリス社から日本に約170社あるうちの1社として認定されております。また、日本で8社しかないプラチナレベルにも認定されております。他にも、AWS の、正式セレクトパートナー、アリババクラウド、GM クラウドやコモドの認定パートナーでもあります。さらに国際規格である ISO27001 も取得しております。設立以来、業種、業界問わず600社以上の導入実績がございます。次に自己紹介をさせていただきます。鈴木美恵子と申します。イエスウィーキャンのシステムクリエイター部に所属しております。ファイルメーカーの開発歴はバージョン5の頃からでして、途中ブランクありますが、合計で14年ぐらいの開発歴になります。イエスウィーキャンに入社してからは今年で6年目で、取得の資格は12バージョンの12から18を持っております。で、現在開発職なんですけれども、小学1年生の子どもがいるということで、今小1の壁にぶつかっているということなので、まだ時短勤務をしております。で、時短勤務ということなので、とにかく開発効率を上げるということが第一の課題に上がっています。その中で私が取っている開発手法というのは分離モデルがメインになっております。今回分離モデル、今までやったことがないんだけれどもやってみたいなと思っている方、あるいは分離モデルやってみたんだけどダメだったって諦めてしまった方、そんな方の助けになればいいなと思っています。本日のアジェンダです。1、分離モデルとは。2、テーブルとファイルの関係。3、メリット。4、作成手順。5、デモ、作成と入れ替えを行ってみます。そして6、注意。7、まとめです。まず、分離モデルとは。分離モデルとは、インターフェースとデータソースをファイルを分けて構築する開発手法です。これは、リレーションシップグラフで、テーブルオカレンスを作成するときに、現在のファイルのテーブルだけでなく、外部のファイルのテーブルでも、テーブルオカレンスのデータソースとして使えることを利用した手法です。構成は、インターフェースファイルにスクリプトとレイアウト、データソースファイルにテーブルといった形が一般的なやり方となっています。では分離モデルとは具体的にもうちょっとどんなものかというのを説明する前に、ファイルメーカーでのファイルとテーブルの関係についてちょっと簡単におさらいをしたいと思います。で、ここではファイルを四角の枠、テーブルを円柱で表して説明いたします。まずバージョン7以前、ファイルイコールテーブルでした。ですのでテーブルの数分ファイルが存在するという状態でした。バージョン7、発売しまして、ようやく一つのファイルの中に複数のテーブルを作成できるようになりました。バージョン7の発売当初というのは、新規作成する場合には一つのファイルに全てのテーブルを定義して作るというのが主流だったように思います。その後、ファイルを分けてメンテナンス性を高めるという手法も出てきました。ここで見ていただけるように、更新の回数の多い見積もりテーブル、見積もり明細テーブルといったトランザクションファイル、そして更新回数の少ないマスターファイル、商品マスターといったマスターファイルを分けて、構成するといった形です。こうしますとパーツごとの入れ替えもできますし、もし万が一ファイルが壊れてしまったという時でも、そのダメージが最小限に減らすことができます。そしてさらに各レイアウトに遷移するためのメニューレイアウト、それだけを持ったメニューファイルを作る、こんな構成も出てきました。で、当初バージョン15の頃の弊社の開発のひな型ファイルというのはこの形をとっておりました。で、分離モデル、こんな構成になっています。あれ、さっきのと変わらないんじゃないかというところなんですが、
分離モデルの場合はこんな感じで、レイアウト、スクリプト、すべてをメニューファイルに集約するという点が違います。右側の方はデータソースファイルで、こちら見ていただくように基本テーブル作るだけです。レイアウトとスクリプトは基本は作りません。そしてこちらのインターフェースファイル、こちらはレイアウトとスクリプトだけを基本作ってテーブルは作らない、この構成が基本的な分離モデルの構成となっております。ではこのような構成の分離モデルにどのようなメリットがあるのかをご説明したいと思います。まず一番のメリットは運用中のカスタムアップの入れ替えが容易であるということだと思います。運用中のカスタムアップに何か新しい機能をつけたいというときに運用中のファイルそのまま修正するというのは危険ですので、通常ですと開発環境にまずファイルをすべて移行してそこで修正し、そしてテストを行うというのが一般的です。そしてそのテストの終わったカスタムアップを運用中のカスタムアップに戻すためには運用中のカスタムアップで増えたデータを入れなければいけませんので、そのデータ移行というのが必要になるというのが通常でしたけれども、分離モデル使っている場合、そして修正がレイアウトとスクリプトのみの場合なんですが、そうしますとインターフェースの入れ替えのみ、このバージョンにこの入れ替え、これを運用中のカスタムアップにこう入れる、これだけで入れ替えが済みます。つまりレイアウトスクリプトのみの変更であればインターフェースファイルのみを数分で入れ替え可能ということになります。これは大変魅力的なことなんではないでしょうか。その他にどんなメリットがというと、まずほぼ全てのレイアウトスクリプトが同一のファイルにあるということもメリットに挙げられると思います。まず全てのレイアウトが一つのファイルにあると言いますと、レイアウトのテーマ、スタイルを簡単に統一できることになります。カスタムテーマなんかを使っていらっしゃる方もいるかと思うんですけれども、そのテーマはインターフェースファイル、こちらに登録しておけばいいということになります。そしてサブスクリプトが追いやすい、これ私がとても実感しているところなんですけれども、複数のファイル構成でいきますとサブスクリプトが別のファイルにあってまたこちらの方のファイルに戻ってって自分が今どこのファイルにいるかわからなくなってしまうってこともよくあるんですが、分離モデルですとスクリプトは一つのファイルにしかありません。ですので同じファイル内での、で追っていけばいいという感じですし、あとサブスクリプトを親のスクリプトの近くに配置しておくってことでもできると思うので、大変わかりやすいです。そして共通スクリプト、印刷ですとか検索などよく使うスクリプトを、共通スクリプトとして使っている方もいらっしゃるんじゃないかと思うんですが、これもインターフェースに集約すれば OK です。複数ファイルで行っているときは印刷のスクリプトを全部のファイルに一応コピーしなきゃいけないなんてこともあるかもしれないんですが、分離モデルではインターフェースファイルに集約すれば OK です。またスクリプトでカスタム関数を使っている方もいらっしゃると思うんですが、これもインターフェースファイルにあればいいということになります。それからグローバル変数、グローバル変数の有効範囲というのは同一ファイル内なんですね。なので、複数ファイル構成の時にその、変数の値を渡し忘れてしまったなんていうミスがよくあるんですけれども、分離モデルの場合は、スクリプトはすべてインターフェースで、完結しますので、そういった有効範囲とかも気にしなくて済みます。こんな感じで、全てのツールが一つのファイルに揃っているということで開発効率っていうのが大変アップするというふうに、言えるわけです。では次の、メリット、テーブルオカレンスグループがコンパクトになるんじゃないかっていうメリットがあります。まずテーブルオカレンスのちょっとおさらいをします。こういった、フィールド、シップ、リレーションシップがあったときにこの四角の一つをテーブルオカレンスと呼びます。そしてリレーションがつながったこの一塊、これをテーブルオカレンスグループと呼びます。皆さんは、ほぼ全てのテーブルオカレンスがつながってしまって蜘蛛の巣のようになったようなリレーションシップグラフっていうのを見たことはないでしょうか。こういったリレーションシップグラフですと作った本人ですら時間が経ってしまえば解読っていうのは不能になってしまいます。
一般的にリレーションシップグラフで一つのテーブルオカレンスグループの中では、この親、孫、この3つぐらいのつながりでとどめておくのがいいんじゃないかなと思います。そして一つのテーブルオカレンスグループ一つの中でも、テーブルの数っていうのは、テーブルオカレンスの数っていうのは、なるべく少なめにした方が、パフォーマンスという分でも、上がると思いますし、あとはフィールド定義等々、あとレイアウト、いろんなところでテーブルオカレンスって選ぶかと思うんですけれども、その時に、飛躍的に楽になります。で、分離モデルの場合はこの、テーブルオカレンスのをコンパクトにしやすくなるってことがあるんじゃないかなと思います。どういうことかと言いますと、分離モデルではフィールド定義のためのテーブルオカレンスグループとレイアウトスクリプトのためのテーブルオカレンスグループ、これが別々のファイルに分かれてしまうんですね。分けたくなくても分かれてしまう。でどういうことかと言いますと、インターフェースファイルの方では、レイアウトとスクリプトを作りますので、必要なのはレイアウトスクリプトのためのテーブルオカレンスグループです。そしてデータソースファイルではフィールド定義を行いますので、こちらで必要なテーブルオカレンスグループというのは、フィールド定義のためのものです。これでも役割が分かれているんですが、この2つの役割のテーブルオカレンスグループ、何も考えずに強制的に別々のファイルに分かれます。でこの2つの、テーブルオカレンスグループ、実は分離モデルでない場合は1つで済むことがほとんどです。けれども一つのテーブルオカレンスグループの中に2つの役割を実は持っているってことになります。で、一つの役割を、一つ一つのテーブルオカレンスグループに分けた方が、実際リレーションシップグラフパッと見たときに、あ、これは何に使っているリレーションだっていうのがとっても分かりやすくなります。またテーブルオカレンスグループの中の一つ一つ のテーブルオカレンスの数っていうのもかなり減るかと思います。でせっかくここまで、役割でテーブルオカレンスグループを分けるので、おすすめとして、値一覧のためのテーブルオカレンスグループも分けてみましょうというご提案です。例えばフィールドの値を使ったテーブル値一覧というのを作ることがあるかと思うんですが、こちらはインターフェースファイル側に作るのをおすすめいたします。なぜかというと、レイアウトで値一覧を使うからです。そしてもう一つおすすめは関連レコード削除、関連したレコード見積もりが削除されたら見積もり詳細も削除するみたいな、リレーションシップ、これも普通の、テーブルオカレンスとはテーブルオカレンスグループとはちょっと分けて、定義するっていうのがおすすめです。でこれはレイアウトには関係ありませんから、データソースファイル、こちらの方に、定義するのがおすすめです。はい、これは、ちょっと後でデモの時もちょっと、見たいと思います。はい、そして、もう一つの、メリットとしては、いろいろな運用の可能性っていうのが考えられることです。例えばインターフェースファイルをローカルの PC に、そしてデータソースファイルをサーバーに上げることによって、サーバーと通信するのはデータ取得の時のみで、後の作業は全部ローカルで済むということで、パフォーマンスの向上なんかも、見込めるんじゃないかなと思います。またデータソースは一つなんですが、部門ごとに複数のインターフェースを、用意して、それぞれにアクセスしていただくという運用も考えられるかもしれません。こんなにメリットがある分離モデルなのですが、実は私バージョン15の頃、できれば分離モデルはやりたくないと思って、実際やらないようにしていました。ところがバージョン16で弊社内の開発のひな型ファイルが分離モデルになってしまいました。でこれで強制的にやらなくてはいけないということになってしまいました。当初は、とにかくどこに何を作ればいいのかがわからない、それからなんか同じリレーションをいっぱい何回も使っているということで、本当に混乱をきたしてしまいました。で多分混乱の一番の原因っていうのは、同じリレーションテーブルオカレンスグループをインターフェースファイルとデータソースファイル両方に作らないといけない時がある、ここに起因すると思います。メリットがたくさんあるけれども作るのが大変そうって最初の頃はずっと思っていたんですけれども、16、17、18と分離モデルで、作ってきてみて、今では、どのファイルに何を作るべきか、これがしっかり頭に入っていれば混乱しないんだということが分かってきました。
で、これを次の作成手順で、お話ししたいと思います。で、まず作成手順、順番は、簡単ですが、データソースファイルでフィールド定義が1番で、2番がインターフェースファイルで、レイアウトのとスクリプトの作成をする、この順番です。ちょっと詳しく見ていきますと、まずデータソースファイルでテーブル定義をしてフィールド定義をします。そして計算式ですとかルックアップに必要なテーブルオカレンスグループっていうのを作成します。そしてその作成したテーブルオカレンスを利用して計算とルックアップの設定をします。データソースファイルでは基本的にはこれだけです。そしてさっき関連レコードの削除のテーブルオカレンスグループはこちらに作りましょうとご提案したので、一応データソースファイルの方にはこちらも作ってみましょう。で、データソースファイルで行うものはフィールド定義に関するものというのをまず覚えましょう。次、インターフェースファイルです。こちらではまずレイアウトの元になるテーブルオカレンスを作成し、それを利用してレイアウトを作成します。そしてそのレイアウトに配置するポータルなど、必要なパーツのためのテーブルオカレンスをそのテーブルオカレンスグループに追加して、それをレイアウトに配置しましょう。そして、スクリプトに必要なテーブルオカレンス、リレーションがあればそれを追加し、スクリプトを作成します。通常、スクリプトのコンテキストというのはレイアウトを元にしていますから、1番2番で作ったテーブルオカレンスを使えることがほとんどですが、もし必要があれば、別のテーブルオカレンスグループを作るということも必要かもしれません。はい、そしてさっきオプションとして、値一覧の設定のためのテーブルオカレンスグループはインターフェースファイル側に作りましょうというお話をしたので、値一覧の方もこちらに作ってみましょう。重要なのはレイアウト、スクリプトに関するものはこちら側ということです。はい、ポイントです。まず、何回も繰り返していますが、データソースファイルはフィールド定義です。インターフェースファイルはレイアウトとスクリプトの作成です。この住み分けをとにかくしっかり頭に入れましょう。で、ポイント2です。1番で行うデータソースファイル側でフィールド定義をしっかり計画しましょう。計算式の設定ですとかルックアップとかをすべてしっかり計画して作成しましょう。そうするとインターフェースの作成の時にレイアウトとスクリプトの作成に集中できます。何かがあってなんかデータ早々にファイルに戻ってまたこっちに戻ってっていう、そういうことがなく、ほぼほぼインターフェースファイルだけの作業で済んでしまいます。そしてポイント3、インターフェースファイルとデータソースファイル側でテーブルオカレンス、テーブルオカレンスグループの命名規則を揃えましょう。どういうことかと言いますと、例えば見積もりと見積もり明細を見積もりの固有 ID を照合キーとしてつなぐリレーションシップがあったとします。そうしますとこちらが見積もりテーブルで、これが見積もり、から見た見積もり明細テーブルのテーブルオカレンス、その場合は見積もりアンダーバー見積もり明細というような、こういうような名前をつけましょうというのが、これは弊社内のルールになっています。はい、でこういった構造のリレーションシップというのは、実はデータソースファイル側ではフィールド定義に使用するために作りますし、そしてインターフェースファイル側ではレイアウト上の例えばポータル表示なんかに使うテーブルオカレンスグループとして、テーブルオカレンスというかリレーションとして必要になるかと思います。で、この2つを同じ構造であるということで名前を揃えておく、これをやるとかなり開発上の混乱というのが減ってくるかなと思います。はい、では実際この手順に従って、簡単な見積もりシステムというのを作ってみたいと思います。はい、でどんなシステムを作るかというと、まず、取引先のマスターがあって、一覧レイアウト、そして新規作成ボタンにスクリプトを、割り当てます。そして、見積もりの詳細のレイアウトを作って、例えば取引先コードを入力したら取引先名などを自動入力、そしてこのようにポータルを配置して各業に入力できるように、そして各業の金額の合計を配置、また見積もり明細で商品コードを入力したら商品名ですとか単価をルックアップしてくる、そして先ほどと同じように新規作成ボタンを配置してスクリプトを割り当てる、こんな感じの簡単なシステムをちょっと分離モデルで作ってみたいと思います。
でちょっともう一回おさらいなんですけれども、データソースファイルではテーブル定義、フィールド定義、そしてルックアップ計算用のテーブルオカレンスのグループを作成し、それを設定する。それが終わってからインターフェースファイルでレイアウトに元になるテーブルオカレンスを作成し、レイアウトを作成、そしてポータルなどに必要なテーブルオカレンスを追加してレイアウトに配置、そしてスクリプトを作成してレイアウト上のボタンに配置する、そんな感じの流れになっています。はい、では実際にちょっとやってみたいと思います。はい、今、ファイルを3つ準備してあります。はい、よいしょ。はい、で、インターフェースファイルと、データソースファイルはマスターとトランザクションと2つの構成にしました。はい、で、まずはマスターのファイルをちょっと開いてみます。でこちらの方は、テーブルをちょっと見てみますと、ちょっとちっちゃくて見えにくいんですが、こちらには取引先と商品の2つの、テーブルが入っています。でリレーションシップを見てみますと、これはテーブルを作った時に最初にできる TO があるだけです。でこちらのファイルはスクリプト等も何もありませんし、あとレイアウトも作った時のまんま、特にレイアウトはありません。こんな感じになっています。そしてマスター側では特に計算ですとかルックアップの設定しないので、これはこのままにしたいと思います。次にデータソースのトランザクション側のファイルを見てみたいと思います。こちらデータソース、テーブルの方をまず見てみると、見積もりと見積もり明細2つが入っています。そしてフィールドも定義がしてあります。そしてこれはちょっと事前にリレーションシップをちょっともう組んでみました。でまず、リレーションシップちょっと、まず全体像を見ると、3つのテーブルオカレンスグループっていうのが作ってあります。でそれをそれぞれ、見ていきますと、よいしょ。はい、まず、見積もりと見積もり明細をつないで、これは、見積もりの方に合計、見積もり明細の合計金額を計算するために使うテーブルオカレンスの、リレーションシップです。そしてここ、取引先と見積もりをつないであります。でこれは、見積もりに取引先の情報をルックアップさせるためのリレーションシップです。ちょっとフィールドの方を見てみます。合計のところちょっとちっちゃいかもしれないんですけど、ここに SUM で先ほど作ってあった見積もりアンダーバー見積もり明細の金額が計算されています。それからあと取引先コードを入力したら取引先の名前をルックアップするようにというので、先ほど見ていただいたテーブルオカレンス見積もりアンダーバー取引先というのを使って会社名がルックアップしてあります。またリレーションシップの方に戻ります。2つ目のテーブルオカレンスグループ、こちらは見積もり明細 の、テーブルから見た、計算のルックアップのためのテーブルオカレンスグループです。でここでは見積もり明細から見た商品マスターになっています。見積もり明細で商品コードを入力したときに、商品名と単価をルックアップしたいなと思っているからです。でこれは実際には見積もり明細の、商品名のルックアップ、はい、ここに使ってあります。単価の方も一緒の設定にしてあります。そして下にもう一個だけ、リレーションシップがあります。でこれ、関連レコードの削除というようなリレーションシップになっています。でリレーションシップの称号キーは上の実は、称号キーと一緒なんですけれども、削除という意味合いでデリートの出るというのをここに、頭につけて出る、見積もり、それとこっちの、アンカー V で言えば V の部分が出る 見積もり、あこれ見積もり見積もりになっちゃってますね、あとは見積もり見積もり明細ですねの、なっています。で上と違うのはここの、他のテーブルでレコードが削除したときにこのテーブルの関連レコードも削除っていうのがチェックしてあることです。
これなんでわざわざ別の、グループにするのっていうと、これパッ と、テーブルオカレンスを全体に眺めた時に、あ、ここで、削除設定っていうのがしてあるなっていうのが一発で分かります。なので、ここわざわざカチカチっ て、あの削除チェックしてあるかなっていうのを、見る必要がありません。これパッと見で、あ、見積もりのための、テーブルオカレンスグループ、見積もり明細、テーブルのためのテーブルオカレンスグループ、そして、あ、これは関連レコード削除のためのテーブルオカレンスグループだと分かるみたいな感じで、リレーションシップが、登録してあります。で、このファイルなんですが、スクリプトは特には、ありません。そしてレイアウトも一番最初に作ったこの2つだけになっています。で、データソースファイル、先ほどちゃんと計画して作りましょうってことだったんですけれども、今回の、要件ではもう全部、終わっているということで、これで完了です。では次、インターフェースファイルの方に行ってみたいと思います。で、インターフェースファイル、まずはちょっと、データベースを見てみたいと思います。メニューというテーブルがありますが、このテーブルにはフィールドがありません。なので今この状態では、レイアウトはもうあるんですけれども、何も表示ができないというような状態です。そしてリレーションシップグラフもそのメニューしかありません。こちらは、ちょっと先にレイアウトが作ってあります。ちょっと見づらいかもしれないんですけれども、メニューと取引先の一覧、そして見積もりの詳細が作ってありますが、関連付けられているテーブルはフィールドのないメニューだけになっています。はい、そして、スクリプトもまだありません。はい、で、今、簡単なこう遷移は付けてあるので、こんな感じで各レイアウトには遷移できるようになっています。ここで、インターフェースファイルの作り方で、まずはレイアウトの基本になる、テーブルオカレンスを作りましょうということだったので、それを作ってみたいと思います。まずは、取引先のテーブルオカレンスを作ります。で、テーブル新規作成して、で、取引先はここのインターフェースファイルの中にはないので追加をします。そして入っているのはマスターの方ですので、これを選びます。そして取引先、はい、これでレイアウトのベースとなるものができました。取引先、これイタリック車体になっているのは、外部データソースを使っているという、ことを表しています。で、とりあえず1回これで、はい、で、これで、テーブルオカレンスできていますので、この、リストの取引のレイアウトを完成させます。レイアウトモードにして、レイアウトの設定から今メニューが割り当たってますので、今作った取引先のテーブルオカレンスを選びます。そうするとここでフィールドが選べるようになります。そこでフィールド配置をちょっとこういうラベルにして、そして、よいしょ、これで、よいしょ、これでブラウズモードに戻すと、まあ、粗いんですけれども、一応こう3件入っている取引先のマスターができました。はい、では次、見積もりの詳細を、作ってみたいと思います。先ほどと同じく、見積もりのベースとなる、テーブルオカレンスを作ります。新規作成をして、今度は、やはり、別のデータソースになりますので、データソースの追加をして、データソースの T を選びます。はい、こちらの見積もり、これを選んで、これもまた、車体になっています。これで OK をします。そしてこれを見積もりのレイアウトに割り当てます。レイアウトモードにして、そしてレイアウト設定から、ここを見積もり、今、作ったテーブルオカレンス見積もりにします。そして、フィールドを今度はこういった感じのトラック設定で、見積もり番号から、よいしょ、よいしょ、これでブラウズモードにすると、まあ、とりあえず配置はできました。で、3件のレコードが入っているのが分かります。はい、で、ここで、ポータルもつけたいと思います。で、これ今度またポータルのベースとなる、テーブルオカレンスを先ほどのここに追加します。もう選んであるので、データソース T を選んで、ここの見積もり明細を選んで、弊社の、ルールでは
見積もりアンダーバー見積もり明細です、はい、そして、固有のキーの見積もり ID でつなぎます。そして、こちらでは、ポータルですので新規にちょっとレコード作成を許可したいのでここをチェックします。でまたこれ、レイアウトモードに戻ります。そしてここのポータルツールを使ってポータルを作ります。で、今、追加した見積もりアンダーバー見積もり明細の、レコードを選んでスクロールも OK にし、そして商品コードからよいしょ、金額までを移動させて、ちょっと単位は邪魔っ気なので消して、OK とします。で、これでブラウズモードに戻すと、まあ粗いんですけれども一応できた感じです。で、ここで、試しに S の002と入れますと、先ほどルックアップの設定してますのでちゃんと商品マスターから持ってきています。そしてここで2と入れるとちゃんとここの、1980と1960を計算した合計っていうのもできています。そしてあとルックアップ設定ここもやってたんですけれども、これを2ってやると鈴木企画っていうルックアップもちゃんとできています、はい、ここでレイアウトは、大体できた感じです。そしてあとスクリプトもちょっと作ってみましょう。で、まあ、スクリプトってほどのスクリプトでもないんですが、ボタンシーンこれだけのスクリプトってありえないんですけど、まあ、一応これで作ります、はい、そしてこれをこの新規作成ボタンに割り当てようと思います。でレイアウトモードにして、はい、でこれボタンバーなので、これでボタン処理でスクリプト実行で今作った、新規作成を割り当てます。これで、ブラウズモードにすると今3件なんですけれども、新規あよいしょ、すみません、ちょっと5件まで増やしちゃいました。これでこんな感じで入れることができます。で同じスクリプト、ちょっと簡単すぎるんですけども共通スクリプトだと思っていただいて、取引先の方にもこれもレイアウトモードにして、こちらよいしょ、ボタン処理でスクリプト実行で同じスクリプトを割り当ててブラウズモードにすると感じです。それこちらもちゃんと4件目が、作れました。こんな感じですね、はい、なのでちょっとこれは簡単すぎるスクリプトだったんですけれども、本来でしたら、トランザクションの T のファイルと M のファイル別々に作るべき、スクリプトっていうのが、共有できているっていうのがお分かりいただけたかと思います。でこれで一応はできたのかな。メニューから見積もりに行って、メニューから取引先に行って、こんな感じですが、これではちょっとあまりにもレイアウトがひどすぎるので、ちょっと一回閉じまして、で、こちらの方にちゃんと直したインターフェースが準備してあります。バージョン2、はい、でこれを名前を変えます。そしてこれ今見ていたファイルなんですけれども、こちらの方に移動して置き換えます、はい、置き換え終わりました。ではこれを開けてみたいと思います、はい、ニューでなっています。で見積もりちゃんとさっき増やした件数5件まで私増やしちゃったんですけど、ちゃんとそれもちゃんと反映してくれています。でさっき見積もり一覧のレイアウトはなかったんですけど今回追加してあります。そして、新規作成作ってもちゃんと確認のダイアログ出るようにしました。それから削除もこちらでできるような感じに増やしてあります。スクリプトをちょっとさっきあちらでは前のファイルでは新規作成しか作ってなかったんですけれども、こんな一瞬でこの2個スクリプトを増やすことができました、はい、から一覧もこんなふうにもうちょっときれいになっていますし、あとはですね
これですね、まあ、さっきは覚えている商品コードを入れるって感じだったんですけれども、今回はちゃんと値一覧も設定できるようにしてあるということで、このようにバージョンアップもあっという間に終わるという感じです。はいはい、ここまで作成してきてちょっと、おさらいです。テーブルのデータソース側はもう本当にこんなシンプルな、形のみなんですけれども、こちらで、作ったテーブルオカレンスグループというのは、まず見積もりのフィールド定義とルックアップのため、そして見積もり明細のルックアップのため、そして、対象、関連レコード削除のための、リレーションを設定していました。そして、こちらのインターフェース、新しいインターフェースファイル側ちょっと見てみますと、こちらでの、テーブルオカレンスは、まずこれ見積もりのレイアウトを、出すためのテーブルオカレンスと、そのポータルを出すためのテーブルオカレンス、そしてこれは取引先のレイアウトを、出すための、テーブルオカレンスです。そしてこちら値一覧のためのテーブルオカレンスグループ、テーブルオカレンスを商品マスターから選んであります。でこれ VL ってついてるのはバリューリストという意味でつけてあります。こんな感じで、値一覧の方を別のテーブルオカレンスグループを作っていただくと、こうやってパッと見たときに、あ、これは何に使ってるのね、これは何に使ってるのねっていうのがすごく分かりやすくなるんじゃないかなと思います。では、注意点、に行きたいと思います。フィールド作成順番というのを注意しましょうというのがあります。開発環境から運用環境に入れ替える場合というのは、先ほどのようにインターフェースファイルの入れ替えのみでいいんですが、それはレイアウトとスクリプトの変更のみだけだった場合で、もしフィールド作成を伴う場合で、ファイルメーカーの場合はフィールド作成を伴う修正というのが、まあ、ほとんどといえばほとんどなんですけれども、その場合には、開発環境にフィールドを追加したら、運用環境の方にも同じくフィールドを追加しなければいけません。でこの、追加するときに複数フィールドを作った場合、その作成順というのは開発ファイル、運用ファイル側では変えてはいけません。でどういうことが起きるかというと、これ開発環境だとして A、B の順にフィールドを作ったら、レイアウトでちゃんと A、B と反映されています。でこのインターフェースファイルを、運用の方に持っていって、ただ運用側では B、A の順番に作ってしまったとすると、なんと逆の反映になってしまっています。名前というよりは多分フィールド ID、 作られた ID で反映してしまっているので、こんな風になってしまいます。ですから、フィールドを作成する場合には作成順番というのは、まあ、メモしておくなりということが必要になるかなと思います。次、アドオンテーブルの利用は注意です。バージョン17よりアドオンテーブルを利用して現在のカスタムアップに関連情報を気軽に追加できるようになったんですけれども、分離モデルで、分離モデルでインターフェースにポータルを配置しても、テーブルが存在しないのでアドオンというのは選択ができません。でどうしてもアドオンを使いたいってなると、データソースファイル側に作ることになるんですけれども、そうするとデータソースファイル側にレイアウトが必要ですし、あとはアドオンを追加したときに勝手にスクリプトなど作られることもありますので、これもデータソースファイル側に作られるということで、ちょっと分離モデルの形とは外れてしまった形になるかなと思います。その他、ちょっといろいろ普通に作ってる時とは挙動が違うってものも、まあ、多々あるようです。その、まあ、いくつかの例として、まずスナップショットリンクステップ、こちらの方は、正常に機能しないっていうのがナレッジベースの方にも記載がありました。それから、テーブルデータ削除ステップ、これ私何回か引っかかってしまったんですけれども、これは完全アクセス権が必要なステップです。で例えばユーザーさんが完全アクセス権じゃないステップ、権限で入っている場合、これは、スクリプトに書いてある場合はデータソース側で実行する必要があります。
で、私がしてしまった間違いというのは、インターフェース側で完全アクセス権を付与して、でこれでやればいいんじゃないかと思ったんですが、実際はエラーが出てしまって消えませんでしたということなので、まあ、その他ちょっといろいろ挙動によってあれあれって思うことが、あるかもしれないので、まあ、じっくりテストをして使っていただく必要もあるかなとは思います。でここからの注意点というのは、分離モデルだからというよりは、ファイルが複数であるからということの注意点になるんですけれども、まずアカウントとパスワードは全てのファイルで統一してください。そうでないと、この下に出てるようなアカウントとパスワードを聞くダイアログっていうのが、まあ、ファイル分出てしまうということになります。そして、終了時、カスタムアップ終わるときにインターフェースファイルだけ閉じてデータソースの方が見えてしまうというのはとってもかっこ悪いので、まあ、スクリプトとやスクリプトトリガーを使って全てのファイルを閉じるようにしましょう。はい、そしてセキュリティのファイルアクセスの認証というのが、あります。これは、ですね、バージョン18からこの部分ですね、このファイルへの参照の使用に完全アクセス権を要求するっていうのがチェックがつくのがデフォルトになりました。はい、ですので、もしこのチェックをつけたままでお使いになる場合には、それぞれのファイルに認証を与える必要があります。で、例えば今回のファイルで言えば、データソースの T とデータソースの M にインターフェースファイル側への認証を許可してあげる必要があります。ここに注意してください。はい、最後にまとめです。はい、分離モデルとは、外部ファイルのテーブルを、テーブルオーガレンスのデータソースとして使えることを利用した開発手法です。インターフェースとデータソースにファイルを分けて構築します。メリットはカスタムアップの入れ替えが容易であること、レイアウトとレイアウトの一元管理が可能で開発効率がアップすること、役割分担でテーブルオーカレンスグループがコンパクトにできること、そしていろいろな運用の可能性があること、そして作成のポイントです。データソースファイルにテーブル定義、インターフェースファイルにレイアウトスクリプト、とにかくこれをよく覚えてください。そしてデータソースファイル側でフィールド定義、これをしっかり計画しておく行うことが必要です。こうするとインターフェースファイル側での開発に集中ができます。そしてテーブルオーカレンスグループの命名規則はデータソースファイル、インターフェースファイル間で揃えて混乱を防ぎましょうということです。はい、でここまで分離モデルのメリットや作成手順、作成方法などをお伝えしてきたんですけれども、これは分離モデルのおそらく作り方のごく一例にすぎません。また他にいろいろなやり方があるんじゃないかと思うので、皆さんで調べてみていただけたらと思います。そして分離モデルが一番良い開発方法なのかというと、それもちょっとまた疑問があるところでして、その作成するカスタムアップによって合う合わないっていうのはあるかと思います。なのでちょっ とその辺は検討していただけたらと思います。なんですが、私は最初に申し上げたように、分離モデル本当に本当にやりたくなかったと思っていたのが、今では分離モデルいいなって思っているぐらいなので、もしこの中に分離モデルやりたいなとか、分離モデルやったんだけどちょっと難しかったっていう方も、本当にこのポイントを押さえていただければ、混乱することなくスッと使っていただけて、そしてしかも開発効率がアップするということが見込めますので、ぜひ1回は挑戦していただきたいなと思います。はい、では本編はこれで終わりなんですけれども、ちょっと、弊社からいくつかご案内をさせていただきます。弊社はショーケースの方にも出展しております。今回はズバリ RPA とカスタムアップデートクラウドで業務効率化がテーマです。ぜひ、ショーケースの方にお寄りください。そしてこの後のセッションなんですが、16時から、ダメ元でファイルメーカープラットフォームを導入したら IoT ソリューションまで導入することになった理由というのを、弊社のお客様堀木健工業の堀社長にご登壇いただき、その導入した理由ですとか、その後のお話をお聞きします。ここからは、カンファレンス後のお知らせです。
初心者向け iPad ファイルメーカーを iPad とファイルメーカーを利用した業務体験セミナーを11月から全国各地で行います。参加費用は無料です。すでに東京や大阪でも実施されているんですけれども、さらに札幌、広島、仙台でも開催することになりました。この、日にち2日書いてあるんですけれども、約半日のメニューで、どちらの日も同じ内容ですので、ご都合の良い日程を、お選びください。もちろん2日参加されても結構ですが、内容は同じです。そして参加された方だけの特典も数多くございますので、ぜひご、一度ご体験いただければと思います。そしてワークショップが12月にございます。こちらは講義と異なり、参加者の方々で皆さんでディスカッションしていただきながら進めていただく形になっており、すでに弊社では100回以上を開催しております。で今回は今回の、カンファレンスのワークショップでもジェイソンやらせていただいたんですけれども、それからさらに発展させた形として、まあ、初めてされる方も応用を考えていらっしゃる方も十分に楽しめるワークショップになっているんじゃないかなと思いますので、ぜひお越しください。はい、でここまでのイベントは、クラリスジャパン様のサイトのトップページのメニューの右側、ラーニングからイベント、セミナーをご覧ください。すみません、長くなりましたが、最後、私ども Yes We Can と、ジェネコム様、バルーンヘルプ様3社共同でハッピー FM デーというのを今まで開催してきたんですが、それが2020年の春東京で開催が、決定いたしました。1日まるっとワークショップですとか、いろいろなセッションですとか、ファイルメーカー付けになれる1日になっています。詳細につきましてはこちらの URL、Twitter、Instagram などで確認していただければと思います。では本日はご清聴どうもありがとうございました。